こんばんは、こんにちは、清水博士です。清水博士の屋根裏のオレンジという YouTube チャンネルの、ゲスト、で、元ガーマルチョバのケッチさんが来てくれます。2月7日、夜23時、11時からですね。これは後編となります。5日に放送したものですけれども、今度はですね、そのケッチさんが一人で活動してどういうことをやっていくんだろう、どこに行くんだこの人はっていうようなことを聞いてみたいと思います。さあ、そのケッチさんと私2人でですね、2月8日から11日まで下北沢のシアター711というところで、バックストリートコメディシアター寡黙と饒舌っていうですね、そういう公演をやっています。ケッチさんが、サイレントコメディパントマイム、そして僕がスタンドアップコメディで喋り倒すと、言葉じゃない体の表現、そして言葉喋り倒す表現が、出会うという場所になってます。2人の即興もあります。楽しみにしててください。8日9日と、10日11日は違うネタをやるという、でこの時期になって思いますね。余計なことをしなきゃよかったと、でも楽しみにしていてください。私はちょっと燃えておりますんでね、ケチさんケチさんのペースで燃えてます。私は私のペースでゴリゴリ燃えています。そういう好対照な感じも見ていただければと思います。さあ、そのケチさんをお送りして、明日2月7日、夜11時から清水博士の屋根裏のオレンジという YouTube チャンネルでケチさんのインタビューをやります。さあ、その前に、オープンマイク9時からスタンドアップコメディのありますので、続けて見ていただけたら嬉しいです。では。